こんにちは。イラストレーターのネグです。今回はこちらのイラストのメイキング動画を見ながら解説を行っていこうと思います。ファンアートではなく博物館をテーマに描いたイラストとなっております。それでは見ていきましょう。その前にですね、重要なお知らせです。皆様のおかげで私のコロソの講座がご好評いただいております。で、その結果ですね、今まで日本語のみの講義だったんですけれども、ただいまコロソ様が韓国語字幕を用意してくださっています。ですので、近日中に韓国でも私の講義が開講されるようです。本当にありがとうございます。それでは戻りましょう。描き始める前に決めていたことは、ティラノサウルスの骨を描きたいということです。なので、このように資料を探して骨格をある程度事前に理解しておきましょう。そして構図を練る際に重要なのが、見せたいものに優先順位をつけるということです。今回一番見せたいのはティラノサウルスの頭蓋骨です。まずはその頭蓋骨を画面上の目立つ位置に目立つ大きさで配置するところから始めます。その後に頭蓋骨につながるように胴体を描き足していきます。このように優先順位の高い部位から描き始めて、かっこいいポーズを探すという方法はこちらの動画でも紹介してあります。見せたい部位を強調するようなポーズを考えていきましょう。そしてこのポーズを選んだもう一つの基準があります。それは少女とティラノサウルスの頭蓋骨が近い位置にあるということです。このイラストにおいて一番見てほしい部分はティラノサウルスの頭、2番目が少女になります。この2つを近くに配置することで視線の分散を防いでいます。恐竜の化石のように複雑なものを描く際は必ず資料を探しましょう。今回はピンタレストやスケッチファブを使用しました。特にスケッチファブは骨格の 3D モデルを様々な角度から見ることができるので、今回は非常に役に立ちました。そしてこの骨格の迫力をより演出するために、アイレベルは画面の下の方に設定してあります。そうすることで恐竜を下から見上げるといった構図が生まれます。対象の大きさをより強調したい場合はこのような構図を使用します。ここで背景を描くためのある知識についてお話しします。まず大前提として、基本的に消失点はアイレベル上に存在するということです。アイレベルにつきましては、私の以前の動画でも少し触れてあります。コロソの講座でもしっかりと解説してあるので、そちらも見ていただけると嬉しく思います。話は戻りまして、画面の中央付近に消失点が見えますよね。この消失点には階段や手すりのラインが収束しています。ただ、この消失点はアイレベル上に存在しません。なぜでしょうか？実はアイレベル上の消失点に収束するのは地面に対して水平な線のみです。階段や手すりは地面に対して斜めに存在します。これがこの消失点がアイレベル上に存在しない理由です。では、階段のように地面に対して斜めの面を描きたい場合はどうすればいいかというと、アイレベル上に存在する消失点と同じ軸に任意の高さでもう一つ消失点を作ってあげるということです。地面に対して斜めの線はそこに向かって収束していきます。実はこのイラストではこの消失点がとてもいい働きをしてくれています。その働きというのは視線誘導です。我々は線が収束する点に視線を集中させてしまいます。漫画でもよく使われる手法ですよね。このイラストでは階段や手すりといった直線がティラノサウルスの頭蓋骨付近に収束するように設定してあります。視線をティラノサウルスの頭蓋骨に集めるために意図的にこのようなデザインをしました。今回の構図作りのポイントをまとめてみましょう。まずはティラノサウルスの頭と少女の距離を縮めることによって視線を分散しにくくしています。そして恐竜の迫力を出すために下から見上げるようなアングルを使っています。階段や手すりは視線誘導のために使う。また今回もシンメトリー構図を使ってライティングと相まって神々しい雰囲気を出そうとしました。このようにできるだけ狙いを持って構図を作れるといいですね。ここからは白黒でライティングの調整を行っていきます。
色の情報がない方がライティングを練りやすくなってきます。フリーレンの絵を描いた際は白黒ではなく直接色を置いていきました。白黒で描き始めるか最初から色を置き始めるかの違いについてお話しします。ライティングを重要視する際は白黒、イラスト全体の雰囲気や温度感を重要視するなら最初から色を置くといった感じで使い分けています。ここで宣伝です。毎月ピクシブファンボックスで PSD データとメイキング動画を公開しています。もちろんこのイラストのデータも公開いたします。よろしくお願いいたします。大体のライティングが決まったらグラデーションマップを使います。そうすることでイラストの雰囲気の方向性を簡単に練ることができます。このグラデーションマップ次第でイラストの雰囲気は大きく変わるので、複数のパターンを試して試行錯誤しましょう。ここからは色を置いていく段階です。グラデーションマップで大まかな色は置けましたが固有色がないです。固有色はオーバーレイレイヤーなどを駆使して塗っていきます。現状固有色が目立ちそうなのは少女だけなので、とりあえず少女を塗っていきましょう。このあたりで背景の明度を下げました。これはティラノサウルスの骨を目立たせるためです。背景が明るいと骨のシルエットが目立ちづらいです。このように何かを目立たせたいなどという目的を持って背景を描いていきましょう。ティラノサウルスの骨のライティングについてです。上から強いハードライトが降り注いでいます。陰影の境界線をあまりぼかさずにメリハリを意識して描いていきます。上からの強い光に骨だけではなく床も照らされています。ソフトブラシで光を表現しています。また床が第二の光源となり下から骨を照らしています。このような反射光はあまり明度を上げすぎず少し鮮やかな色を選びましょう。この時点で画面の下の方が少し寂しいなと感じていました。情報量を簡単に上げる手法の一つとして木漏れ日があります。木漏れ日を描くときはリズムが一定になりすぎないように気をつけましょう。情報量が不足しているなと思ったときはぜひ使ってみてください。ただ懸念点として木漏れ日に目線が集まりすぎて恐竜の印象が薄くなってしまうことです。ちょうどいい調整を見つけましょう。骨格の後ろの背景は博物館の写真を資料に描いています。ただ背景自体はそこまで目立たせる必要がないのでディティールはそこまで描き込みません。この背景を照らす光源は主に地面からの照り返しになります。そしてこの背景は左右対称の構図です。そしてプロクリエイトには描画アシストという機能があります。その機能を使用することで効率よく左右対称の絵を描くことができました。それ以外にも透視図法のためのアシスト機能などもあります。ぜひとも使えるようになりたいですね。そしてある程度背景を描き進めたので、この辺りからはティラノサウルスの骨格の描き込みを始めていきます。色塗りの基本的な進め方として、主光源に照らされている明るい部分とそうでない暗い部分に分けるということをします。さらに明るい部分の中でもより強く照らされているところとそうでないところに分けるといった感じで塗っていきます。なので暗い部分は地面からの反射光に照らされている部分とそうでない部分に分ける、このように塗りました。そして資料を用意できる場合は必ずそれを見ながら描きましょう。Pinterest や YouTube を使えば簡単に資料が見つかるはずです。一番見せたい部分は頭蓋骨なので、そこからディティールの描き込みを行っていきます。完成したイラストを見てみましょう。意外と目立たないのですけれども、頭蓋骨以外の描き込みは実は大したことありません。むしろ拡大して見てみるとかなり雑に見えます。それでも全体を見た時に絵として成立して見えるのは、序盤に話をした視線誘導がうまく働いているからです。頭蓋骨と少女に視線が集まることによって荒く塗ったところが目立ちづらくなっています。逆の言い方をすると、うまく視線誘導をできるとまんべんなく書き込みをする必要がなくなって時間を短縮できるようになります。タイムラプスを見てみるとすごく順調に書いてるように見えるかもしれませんが、実はすごく悩みながら書いていました。
またこのイラストは YouTube ライブおよび Twitch で制作を配信していました。そちらをご覧いただくと悩みながら描いている姿を見ることができます。余談ではあるんですけれども、このイラストは AI が描いたんじゃないかというふうに疑われたこともありましたが、制作状況を配信していたことによってその疑いを晴らすことができました。ぜひ見に来てください。少し話は戻りまして、この時点で一番悩んでいたことは画面上部の情報量の少なさです。この問題を解決するためには、ただティラノサウルスのディティールを書き込むというだけでは解決できません。まず一番簡単な解決方法として、ティラノサウルスをより目立たせるということです。具体的には単純にサイズを大きくしたり、背景をさらに暗くすることによってコントラストを強めたり、まずこのようなことをやってみました。しかしそれだけでは不十分なので、ティラノサウルス以外のものを追加する必要がありました。手っ取り早い選択肢といたしましては、背景に奥行きを与える、光のエフェクトを描く、風になびくカーテンを描く、といったことをやっていきます。追加した背景の奥行きに関しては、空気遠近法も考慮して薄い色で描いています。それでも空間の広がりを感じることができて効果的でした。光のエフェクトにつきましては、質感ブラシで描いたものを変形して引き伸ばし、その後にモーションブラーをかけることで表現してみました。初めての試みでしたが、意外とうまくいきました。そして3つ目、風になびくカーテンを追加いたしました。このように風になびくようなものを描くと、単純にイラストの情報量が上がるだけではなく、イラストに動きを与えてくれます。これはすごく便利で、私は他のイラストでも使うことが多いです。髪の毛やマフラーなどが分かりやすい例となります。ここからは思い切って追加の恐竜の骨格を描いていきます。この時に重要なのが、先にどれくらいの大きさで描くかを決めるために、雑に下書きを描きます。大体でいいので、違和感のない配置を探しましょう。ディティールを描き込むのはその後です。そうすることによって、大きな修正が必要になった時のリスクを減らすことができます。ティラノサウルスの邪魔をせず、イラストの情報量を上げることができるような配置を見つけましょう。トリケラトプスは複雑なシルエットで非常に目立つ頭蓋骨を持っています。資料を見ながら下書きを書いていきました。目立つ頭蓋骨を丁寧に描けば、その他を少し荒く描いても違和感がないように見えます。またこのように細かいものを描く際は、他のレイヤーを非表示にすると描きやすくなります。プロクリエイトではレイヤーの表示ボタンを長押しすることで、そのレイヤーのみが見えるといった状態になります。非常に便利でよく使う機能です。トリケラトプスと同様に、小型の肉食恐竜を描いていきます。ただ先ほどと違うのは、こいつをそこまで目立たせる必要がないということです。あくまで目立たせたいのはティラノサウルスの頭蓋骨です。その真横に他の目立つものはあまり置きたくないわけですね。なので今回は下書きも行わず、資料を見ながらブラシのみで描いていきます。足場となっている岩を描いていきます。塗り方が単調になりすぎても良くないので、特徴的なシルエットの影を置いてみました。ただ小型の恐竜が少し目立ちすぎているような気がしてきました。なのでこの辺りでトーンカーブを使用して恐竜の明度を少し下げてみます。ティラノサウルスの邪魔をしないような調整を探しています。ここからはさらに背景の情報量を上げるために、植物や小さな恐竜の化石を描いていきます。目立たせるという目的ではなく、イラストの情報量を上げるということが目的なので、骨格のシルエットを描くだけでも十分効果があります。そして恐竜の後ろに煙を描いています。この煙はイラストの情報量を上げつつ空気感を作ってくれていて、さらに雑に描いている背景をごまかしてくれています。お手軽ですが非常に優秀なエフェクトです。ここまで来るとイラストの解像度を高めていくという作業になります。つまりディティールを描き込んでいく段階ですね。
目立つものから優先的に描いていきたいです。血のように赤いカーペットは色も鮮やかで少女との距離も近いです。このようなものを優先的に描いていきましょう。こんな感じで質感を描いていく際は木目のように面に沿ったラインを描き込んであげると整って見えます。この時植物を描いているんですけれども、これは植物の形をしたブラシを使っています。こちらのブラシにつきましては以前の質問動画で紹介させていただいたものになっております。非常に便利ですのでぜひ参考にしてみてください。残りの作業は少女のディティールを描き込んでいくことと光のエフェクトを描いていくこと、そして色味の調整となってきます。改めましてこのイラストで一番重要なことは視線誘導だと思っております。目立たせるべきものとそうでないものをしっかり考えて描く。これができるようになると必要のないディティールを描く手間が省けて絵を描く時間が早くなると思っています。はい、ここで光のエフェクトを描いています。光が当たっている箇所や目立たせたい箇所にソフトブラシを使って暖色の光を乗せていきます。これは短時間で大きく見栄えが変わる非常に重要な工程となっております。あとはトーンカーブやグラデーションマップを使ってイラストを自分好みに調整しましょう。これでこちらのイラストは完成となります。今回は視線誘導の重要さがわかるイラストになりました。何かの参考になれば幸いです。それではご視聴ありがとうございました。